皆さんこんにちは。カラスの古食グルメシリーズ、白身魚フライ対ポークカツです。カラスは揚げ物が非常に好きです。先に白身魚の魚の部分だけ食べ始めました。カラスが外に出ている間にスズメの一家が食事しています。この一家はもう20年、それ以上代々住んでいるスズメです。太郎もここのすぐ隣が大きな林でした。現在は全部住宅地にここ数年でなりまして、太郎が生まれた時はまだ10年前は隣は大きな林でした。ここ5、6年で林はすべてなくなりました。今太郎たちは夜はねぐらに帰っています。時期によって南側と北側に行きます。現在はここしばらくは南の方に帰っています。朝5時過ぎぐらいにはもう来てます。
きなものはきれいに残さず食べます。このフォークリフトも週に2回は稼働してます。ここにいるスズメも他から比べると少し太ってるみたいです。食べるものがないときはスズメが大きな声で合唱してます。かなりうるさいです。カラスを含め鳥は意外に兄弟でペアになります。太郎のグループも現在数十はいます。私の確認している中で兄弟以外でペアになったのは太郎を含めて2組です。3羽の時は1羽はずっと兄弟の近くで独身を通しています。最初の太郎の子供も現在満9歳ですが近くに住んでまして、1羽はそのまま独身で兄弟の近くにと行動を共にしています。他のカラスも同じです。他に行かないで兄弟と行動しています。ですから3羽で生まれた場合は1羽独身で、独身を通しているのが多いです。これは意外に知られてない事実かもしれません。ご視聴ありがとうございました。きれいに完食になりました。